最初はジャーナリスト。はいうんこみたいだね。ジュースこれが、はい、その水のペール缶に入れて、はい、または水道で外で洗ってる。通りのことしとけんな。どうぞって予告されて。昨日だけ牧場のセパレートにああ固まってきたかやっぱり。やってみるか。はい。そんなにみんなで見られるって恥ずかしい。らしいよ。あれ全然違うぞなんか。一緒でしょ。あ、違う。全然違う。違うか。さあやりながら進めようね。でワンスパンジャンプではい。平成ジャンプ。ツールの凄さがなあ、わかりますね。最初考えた人なんでもすげえよね。はい。その不便さからそれをなあ、はいそう。作って。知恵とチンコだけ。大事なことだよな。はい。最後はポッポヘッジする。はい。なるほどです。まず水をかけるのは滑りやすくする。お、来た来た。
モサエビ白イカかき揚げ定食。天ぷらと刺身とどっちすごい。インスタ映え。おお。うん、汁がとても美味しそうですね。エビの、うんうん。これ刺身ハマチ？ハマチ。サーモン？イカ。はい。これは何という？これはハマチですか。こんな今日は丸5かもしれないですね。丸丸5にこ丸五んながね、サワラかシーラか。おーブリのちっちゃいやつ。ブリのお兄ちゃん。お兄ちゃん？お兄ちゃんが丸丸5じゃなかったかいな。これ何の海藻？もずくじゃない。あ、これがもずくですか。これなんですか？綺麗だわ。はい。塩の匂いプンプンだね。酸っぱ浅いです。なあ。ああ、浅いか。めっちゃ綺麗だね、ここ。ゴミを食ってねえか。あ、潜りたい。なんでなんか取れそう。俺らのところなんてゴミダメだよ。はい。まだ普通だよ。はい。で、ここにスイッチがあって、はい。これを入れます。はい。そうすると、はい。あ、ちょっと待って。お、なんか、へえ、おー、クリーミー。はい。すごい、ありがとうございます。神幅。おー、すごい。はい、いただきます。